ピカピカだー。トーマス25周年おめでとう。ありがとう。嬉しいなー。25周年おめでとう。青いピカピカトーマスありがとう。やったー。トーマス25周年おめでとう。今回はプラレールトーマス25周年パーティーセットおめでとう。青いピカピカトーマスケーキ貨車、クラッカー貨車、ウィストン、チョコレートドリンク貨車もね。それにしても青いピカピカトーマスは本当にピカピカだね。おいよ。大きさとかは普通のトーマスと一緒だけど蝶ネクタイつけてるね。パーティーっぽい。普通のトーマスと比べるとやっぱりすごくピカピカしてる。それじゃあ走るよ。気持ちいいね。トーマスがトミカの街を走るよ。グラグラ吊り橋だってへっちゃうだい。踏切でチンチン。そしてグラグラ吊り橋をアップで見てね。それではケーキ箇所をつけてみるよ。これは走りながらくるくる回るんだって。楽しみだね。それではゴー。お、回ってる回ってる。くるくる回ってるね。おめでたい。おお、チンチン。そして上空から回ってるね。警察署と消防署の近くでくるくる回ってるよ。じゃあアップで見てね。迫力。お、回ってる。それではチョコレートドリンク貨車、これをつけていくよ。これは普通のトーマスにつけようね。ウィンストン、これにはホットハムハット卿を乗せるよ。撮ってるね。じゃあ出発。2台のトーマスが乗るよ。こっちが普通のトーマス。チンチン。ピカピカトーマス。ホットハムハット卿も嬉しそうだね。チンチン。音のある鈴木。そしたらどうぞ。チンチン。やっぱりトミカの街と合わさるとかっこいいね。消防署が見えてるよ。後ろからどうぞ。グラグラしてるね。